さ、クリスマスプレゼントってどんなものが欲しいの？ねえ、何？いいよ。いいよ。ね、キティちゃんのね、あら、っていうかね、あのね、これないの？ふ、綿菓子買ってもらった。あとね、聞いて、あのね、学校のね、学校からフジテレビまで来る間にね、電話こいつたくさん置いてあったところがあるのね。でね、ミッキーマウスとかいっぱい置いてあるんだけどね。電話がね、妙に可愛くてね。可愛いんだ。で今ね使ってる電話がね、こうやって、うん、ほら受話器とプッシュ押すところが一緒なの。だからね使いやすいの。そうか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 。キティちゃんの電話が欲しいななんて思ってんだけど、ゆいは？ゆいはね、今までいろいろほらぬいぐるみとかもらって嬉しいんだけど、うん、やっぱもう大人だからね。うんとね、アクセサリーじゃなくてなんかブローチとかそういうなんか大人って感じかな。ねえ、でもこういうこと言ってると。ね、催促してるみたいかな。思われるからね。でも結局そうかな。あ、違う違う。渡辺美奈です。こんばんは、岩井ゆっくです。美奈じゃないもん、渡辺美奈です。おにゃんこだ。危ない夜だよ。この今週のラストナンバーをあなたに、マリコさんで不良少女にもなれなくて。さあ、うん、いくつまでサンタクロースとか信じてた？で小学校2年生くらいかな。うん、そうだよね。うん、なんか親がさ、なんかサンタのあれに電話するとか言ってさ、本当に電話かけちゃって、うち。そんでね、出てくれた？そんでね、違うの、出させてくれなくてね、うん、そんでね、その次の日の夜かなんかにね、枕元にね、だからあったからね、本当にいるんだなとか思って、ずっと結構最近まで、ね、最近じゃないと、みんなね、あれだったの、ほらお家にさ、普通煙突がさなければさ、サンタの人って入ってくれないじゃない？だけど煙突から入ってくるってことは、ほら下でさ火を焚いてるってことじゃん。だから煙突の中は真っ黒でしょ。出てくる時には真っ黒で降りてくんだよね。そうなんだよね。なんか夢がないけどね。夢がないんだけど、けど最近の子もさ、なんか夢がなくない？ね、やっぱサンタの夢だけは持っててほしいよね、いつまでもね、なんとなく。それでは今夜も私たちをムッとさせるような熱々のおはがきをご紹介いたしましょう。愛媛県のペンネーム、鍵括弧はルリルリでやってくれました、さんからです。はい、ゆゆみなちゃん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。あれは去年の11月の2日のことでした。うん、僕は好きな子に思い切って、俺お前のこと好きになってしもたとかっこよく言ってしまったんです。うん、そしたらその子は私もと言ってくれました。そこまでは良かったんですが、今年の10月に急にその女の子から電話がかかってきて、ごめんね、私本気やなかったけんと言われてしまいました。なかったけん。そう、今でもその女の子のことが大好きなくせに、どうすることもできず悩んでいます。廊下ですれ違っても反対を向いてしまうし、自分でも情けないと思います。うん、去年の11月の2日でね、10月に女の子が電話かかって、1年経ってからでね。1年、けどさ、女の子ひどいよね。1年間もさ、本気じゃなかった、本気じゃなかったのかな、遊んでたなんてね。でも最近になってできたのかな、好きな子は。そんで今まで本気じゃなかったとか言ったのかな、どっちなのかね。どうなんだろうね。どっちにしてもかわいそう、ね、けど女の子ひどいよね。うん、男の子ね、勇気出して、でもね、これはひどい、かわいそうだね。まあ、これから人生長いし、いろいろありますからね。いいこともあるし、頑張ってくださいよ。なんかおばさんみたいなこと言ってんの。はい、今夜ハガキを読まれた方にはお父さんにも使ってほしい夜の福袋を差し上げます。彼女とうまくいっているとんでもない方は、その内容を細かく書いて送ってください。悔しいけど、あなたたちの幸せを祝ってあげましょう。宛先は郵便番号100東京都千代田区有楽町、日本放送、おにゃんこの危ない夜で、夜めきの夜係までです。さて、お休み前のおはがきです。はい、私が読みます。はい、大阪府のペンネーム、みなよにほほれた、どうもありがとうございます。キュンがでみなよちゃん、ゆゆ、こんばんは。こんばんは。こんばんは。お二人さんは学校には一人で行ってるのですか？そうです。また学校で休み時間は何をしていますか？きっとお二人さんはそれぞれ危ない話をしているのではということです。ゆゆ、友達と3人でね、行ってるけど、みなもね、みな学校行く時は一人だけどね、なんか放課とかはね、普通の子たちと一緒にベラベラ喋ってたりね、お菓子とか食べちゃったり。みんなはそういうことはない。あらゆいがあるのかしら。食べてるわとか言って、それに雑誌とかね見て。あ、みんなたちそういうことない。なあら、あら、だって怒られて。本当だもん、本当に真面目なの、みんな持ってきてないの。うちの学校もそうだけど、だからね、普通の女の子と同じことやってるの、みんなたちは。そうね、私たちそうよね。そう、おにゃんこの危ない夜だよ。来週も危ない。危ない。